都知事選挙行け。ちょっと待ってください皆さん、私は16歳ですよ。16歳でいいんだっけ。ですね、小学生の頃に、うん、初めてジャスコに行ったという色々ある、ね、親って、まあ、母親とね、うん、一緒に、うん、いつもトイレに飾られてる三つ男の毎回居酒屋のトイレにね飾られてますけどね、うん、っていうね、居酒屋妙だないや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 、ほらねえ、いやもう何も思いつかねえわなんか反論材料を今探したけど何にも思いつかなかった。女性ですね。次はあなたの年齢を教えてください。はい、あはい、これほら、あれなんで反応してくれないの、嘘だから、あ嘘じゃない、はい、16、これは普通にコントローラー使うのびっくりした、押し込みじゃないんだね。はい、16歳ですね。はい、同年代と比べるとあなたは普段どれくらい運動してる方だと思いますか。あー、一回ね、私斉藤さんにめっちゃ高校生の頃に、高校生だったわ今マジでドキッとした高校でですね、クラスで斉藤さんが流行ってた時期があったんですよね。まあもうみんな慣れたかな、ちょっと擦りすぎたかな、このネタ、今のネタじゃなくて本当わざとじゃないんですけど本当にわざとじゃないんだけどねで B 型、これ B 型なのは私11年前ぐらいまで知らなかったんだけど、献血に初めて行って、15歳ぐらいの時に、あれ15歳って献血していいんだっけ、あれちょごめん、待ってダメじゃね、ダメ、あかん、献血して5、今私の脳内会議の中でイケイケどんどん風のなんか月の実とか、いけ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 、お前いけいけ、大丈夫だいけって言ったんで、OK となりました。はい、OK です。私も一回やったことあって、献血、うんうん、なんかしかもね、ちょっと SF っぽい感じの、うんうんうん、なんかまあ具体的に言うと秋葉原でやったのね、すんごい前に、うん、でテレホンカード入手、わかった、テレかな、よく使ったな中学生の頃。え、何、なんでみんなえって言ってるの、祠の場所違う、あテレかの下りびっくりした、そっか、院長応募者全員ん全員テレかとかどういうの買ってた、待ってください、そこまで昔のオタクじゃないんですって。まあ、結構リアル思考のね、こういったちょっと VHS2 のちょっとザラザラしている画面が特徴的なねやつなんですけれども、 VHS って何、あ、現在ね夜の21時ですね、明日の小学校は大丈夫かなVHS って普通に高校生も知らないレベルだよな絶対に。今はねまだ抵抗ないんだけど、ものすごい前、例えばもう人からとかありえんしみたいなぐらいの時代ってあったじゃないですか、もうボーカロイドの曲がカラオケに入りたてぐらいの時期よ、何年前の話してるんですか、いやいやそんな前の話じゃないけどね、うん、ひどい、こんな一回りも二回りもちっちゃいやつにそんな感じのこと言われるとは思わなかった。そうや、私17歳やった、うん、そうですね、16歳、あら17歳、私17、あ私は16、16歳だぞ、おらなんだお前らはピューロランド2回行ったことあって、小学生よりも前、まあ、保育園の時に行ったピューロランドと、あとは、高校2年なんで最近行ったやつですね、うん、最近行ったんでね、まあ、結構記憶も鮮明なんですけれども、まみみさんってもしかして学校ではそのような、あれまみみさんって何歳、何歳、現役学生さん18、あじゃあ本来は学校にはいらっしゃらない感じなんだ、でももしかして、もしかしてなんですけどって感じですよね、あ高 3? あ18でギリギリ高校生なんだ、あーまあ撮影の設定ではあるんだね、なるほど、これは清楚ですね、まあ、結構ね私言うて結構多趣味っていうかいろいろね、高校の時も部活を、高校の時じゃないや、高校でね部活を兼任していたりもするので、まあ、そういう感じでね、
一回私はね、高野菜の出し物でプリキュアのダンスをね踊ったことがあるからわかるんだけど、ダンスって楽しいんですよね。うん、まあ陽キャやんけって私も思ってた、高校のあの中学の時はね。弟いるんですよ。めちゃくちゃ年の離れた弟いますよ。何やってるんでしょうね。私は今一人暮らしだからあまり知る由ないんですけどね、弟のあれとかね。あの宗教勧誘されたんですけどみたいな、結構差し差ししいというか尖ったメールを紹介することが多いじゃないですか普段。差しトゲトゲしな、何差し差し、あええそ、差し差ししいでトゲトゲしいって読むの、え差すをトゲって読むの、高校でトゲトゲしいとか習ったっけ、何それ、トゲトゲしいって聞かない、聞くけどそれはなんかさ、カタカナとかひらがな表記だと思ってたの。あマジか、あそうなんだ、なかなかの、いや恥ずかしくはないよ、だって差し差しししって読んでた時に私頑張ってたからマジか。あの私さ、世界の車窓からも高2ぐらいまでシャマドからって読んでたし、自分の名言のレベルを下げるなよくやるんだよな私それ。そうね、そっか、高2ぐらいまでっていうのは最近までっていうことですね。なんで皆さん脳内変換してくれないんですか。あセーフだろ高2って言ったら、だってこう私今高2ですよ、高2って言ったらセーフでしょ、まったくセーフですよそんなのにーに、懐かしい顔だ、可愛いですね。私山上やったのね7年前ぐらいですからね。なあじゃあ中学の時の話していいですか、またこれも中学、いや中学、お、なんか今一瞬モニター切れましたか、大丈夫、なんかね、まあある時にですね、ある時にまあその私のクラスの中でのみ嵐がめちゃくちゃ流行ってた時があったんですよ。私はその時あまりになんか世の中のあれから外れてたらしくって、流行から結構そういうので面白がられてましたね。はい、そうそういう話があったんですよ。そうそう、おもちゃにされてるって草、いやそういうことねあるんですよ。これってオタクあるあるなんですかね。そうよくね言われてたんですよね、なんか桜井正史みたいなこと言うともうみんな大爆笑するわけなんですよね。いやーなんか理不尽な質問攻めに遭いましたねあの時は。これ次のアタックでどうなるんだろう、気になるけど、これエッチいけんじゃね、これエッチいけるんじゃない、エッチいっていいですか、え、ダメなの、明らかにいけそうだったのに今、ダメなんだ今の、うわーこれ以上どうよエッチな話しろって言うんだ、思い出せ、何かあったかエッチなこと、あった、あとさ私なんかわかんないけど16歳未満の設定になっててこれ以上つぎ込めなかったんだけど、なんでなんでなんか16歳未満の設定になってて、あの私16歳ではあるんだけど、なんでなんかあれちょっとなんか現実的な女子高生の現実的な課金になってるんだけど、どうしよう、え、それって何、どこで変えられるの、その16歳ですみたいなさあ、演座の方の設定か、はいどうもこんばんは、そうですね、まあ名実ともにシャニマスくんから16歳ということが認められました、まあ、どういうことかと言いますと、実は私ね、課金の方が自由にできない身分だったんですね、まあ、なぜかと言いますと、私ですね、まあ、16歳なんすよ女子高生ので、まあ、16歳で演座登録したんすよね。ってことはあの課金の上限がめちゃめちゃに課金の上限がすごい低いんですね。これ限界まで課金しました今月で、これです。まあ名実ともに16歳として認められたということで、年齢差称になっちゃうもんね。年齢差称、まあそうですよね、年齢差称じゃないですけどね、私が今までやってたのはね。で私課金できないんですよ、これ先に言っておくと。そう、あこれ2枚目か。
なんかね、そう、私って課金できないんですよ。16歳だから。そう、そうなんですよ。だからね、ちょっとそれが怖いんですよね。ね、ちょっと設定っていうかね。設定じゃないよ。そう、あ、ごめんなさい。設定というのはキャラ設定のことじゃなくて、演座の設定のことですね。そう、演座の設定を16歳にしてるので、私はちょっと課金ができなくってですね。院長、お辞儀できないの？これが限界。これ、これ、ちょっと待って、痙攣になっちゃった。お辞儀、はい、お辞儀。これ。これが限界、これが限界。あー、お辞儀が。はい、どうぞ。ねえ、ちゃんとしようよ。すいません、それはあのそれはあの2000年代 初頭のあのエロゲーの名前なんで、はい。ねえ、ちゃんとしようよはちょっと違いますね。ソニーさん見てる？いやいやいや、違うって。公式ホームページだから。いや、公式ホームページも18禁か。いやいや、違いますって。ファンアートで見た。ファンアートで無理やりが過ぎる。そう、なんかさ、私あのエロゲーは正直ね、そんなにやったことないんだけど、そんなに、いや、やったことないんだけど、あのエロゲーの公式ホームページ見るのめちゃめちゃ好きだったんですよね。それでね、当時ね、エロゲーの実況をしてる実況者さんしか見てなかったりとかしてましたね。そんなにやったことない。いや、やったことない。そう、私がやったことあるエロゲーは、あ、いや、やったことないですけど、あの私あれ前昔やったな、ユーフリアユーフリアは昔やった。まあ言っちゃえばリョナゲーなんですけどそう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 。へえ、さや4時間ぐらいで終わるんだ。あ、じゃあいいかなじゃあいいかなって全然意味が分かんないけど、純愛ゲーだからね。画面全部隠してやろう。同時視聴かな。うん、ゲーム同時視聴って新しいね。クリック、クリックみたいなこと言いながら、クリックのタイミング合わせるためにクリック、クリックって言いながらやるのかな。いいなぁ、みなちゃんって読むのかな。ちょっとやりがいありそうだね。こういう子がいないとね、デスゲームってね。うん、みな、ワンコみたい。いや、あのね、ワンコみたいなやつに限って一番下水の知ってるよ、私。あの、ユーフォリアで学んだから、それ。巻き針子みたいな名前のやつで学んだから、ユーフォリアの。エロゲーをやるとね、みんなわかるんです。なんかね、そのエロゲーのね、まあ、なんかエロゲって謎解きみたいな仕掛けがあってもあんま難しくないんですよ。あと何ですかね、そのなんかびっくりするぐらい二次創作なかったりするんですよね。海外のエロサイトいや、あのめちゃくちゃ邪魔な自負みたいなやつでしょ、投下されてる。ところでこの若者は誰だい？あ、16歳です。新入生だよ。月の水戸です。めんどくさい質問だったら、最近ハマってるお酒のつまみを教えてください。いや、お酒のつまみなんてそんなんねないですけどね、うん、今の季節はでもおでんが良くて、おでんの割ってあるじゃないですか、だし割って。あれが好きって友達が言ってました。ここからなんですけど、あの歌子さんは職質はされたことありますか？奇跡的に今までないですね。すごい。ないんだ。なんか、自転車、なんか、自転車かどうかにさせてくださいみたいな、なんか、はい、あの、住所登録の確認みたいなされたこと、なんか。あ、自転車の、ね、あ、はいはいはい。盗難防止みたいな感じのやつですか？あ、そうそうそう、そういうのあるんですけど、職質は奇跡的に。ないんですね。私、職質っていうか、あの、なんか身長が低いので、なんか歩いてて結構その、なんか未成年だと思われることが割とあるみたいで、あの、夜中に出歩いたりとかしてると年齢確認をされたことがありますね。あ、あ、まあ、そうですよね。そうなんですよ。あ、あ、未成年なんですけど、まあ、さらに若く見られて、あの中学生は帰りなさいみたいな感じで声かけられて。そういうことです、そういうことです。あの中学
中学生じゃありませんよみたいなね、あの まあ背が、ね、うん、低いということで、ね、ちょっとあの子供さんに見られちゃう、そう、そういうことですよ。ちょっとこの話はやめましょうか。ちょっと自爆してしまった。はい、以上裁判帰りの会を終わりたいと思います。そうですね、食べ物でいくと、そうだな、まあ、私あの一回さらっとだけ配信で喋ったことあったんだけど、あのナマコをね、まあなんか食べたんですよ。ほんと人生で一回も食べたことなくって、一回だけ食べてみたかったから。でそのなんか私がね、なんだろう、そのナマコを食べたいっていうので、一人で赤羽の飲み屋で一人で食べに行ったんですよ、ナマコを。でナマコが、まあだけが目的なんで、ナマコがないとしょうがないじゃないですか、そのお店に。でそれはちょっとまあ確認していきたくって、まあナマコが出るのって飲み屋じゃないですか、癖あるから。そうで、まあ電話したんですよ。でお姉さんが出てきて、すいません、ナマコって置いてありますかって言って、あ、ナマコですか、はい、ありますみたいな、あ、じゃあそちら予約させていただきたくってって言って予約して、で一人で行って、あ、で一人で行ったらなんか何人かの店員さんが見てんのこっちを。でなんか、あ、来たみたいな感じの反応になってて、女が一人でナマコを食べに来るっていう、しかもナマコだけあるかどうかをその確認してくるなんて多分ないじゃないですか。だから店員さんたちがなんかこっち見てて、あ、ナマコのお客様ですかみたいな感じに言われて、あ、はいみたいな。女子高生が一人でナマコだけを目的に行ったら、そりゃ噂になるじゃないですか。それで私がナマコを頼んで、ナマコだけ食べて帰ったんですけど、あの後も絶対私の話とかしたんだろうな、あだ名つけられたんだろうなって思いましたね。そりゃそうだろうなって感じでしたね。でなんか私ずっと本当に中学の時は全オタクコンテンツ疎い感じのふりしたりしてて、これがうまくいってないんじゃないかと自分でも思ってたんですけど、はいはい、これ実はうまくいってたことが後々分かって、中学後期でオタクコンテンツ恥ずかしくないよねって空気になってきちゃったんですよね。あーなんか、うん、爆発的に流行るコンテンツあるとそうなる周期あり、まあ軽音流行ったもんそうだって聞きましたけど、ちょっとそれ言おうとしたんですよ、ちょうど軽音なんですよ。え、あ、そう、あ、はい、あ、いや、なるほど、まあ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 、ちょっと軽音って周期的に流行ってますからね、置いといて、うん、そうですね、リバイバルとかありますからね、ありますよ、再放送かな、再放送だったのかな、再放送だったと、そうですよ。でその軽音が流行って女の子がみんななんか言い出したんですよ、はいはい、ゆいちゃんがうんぬんとか。なんか私としては終戦が告げられているのにまだなんか潜伏してるみたいな気持ちでいて、気持ちが戦いに乗り残されてるんだけど、もういいのその話してみたいな感じになっちゃって、でもミトちゃんは詳しくないから分かんないよねって言われて終わったってなった時がありましたね。いや、私それソードアートオンラインでありました。へー、ちょっと一軍女子みたいなことを遊ぶことが多くて、あ、はいはい、その子はもう何が何でもセーラームーンごっこはセーラームーン、うんおじゃまじょドレミごっこはドレミちゃんみたいな感じだったのね、はいはい、そういえばあの前アベマの2時3時の9時10時の最後のエンドカードが新井圭一さんだったんですよ。日常のすごくないですか。私日常って小学生の頃から読んでたんですけど、アニメ化の前から。ちょっとこういうこと言うとあんまり良くないかもしれない、あんまり年がもういいけどさ、16歳だから別にいいんですけど、バーチャル界はね、16歳も他の人と同じに1年で周期があれするか分かんないですからね。へえー、すごいあれみたい、新宿のゴールデン街みたいですね。あ、割とまんま歌舞伎町よ。あ、歌舞伎町モデルなんだね。海藤さん、ゴールデン街か。探偵はチャンピオン。なんでゴールデン街知ってるんだ。それも都会に新宿女子高生の常識ですよ。今ったらバレる。私もね、小学生の頃ね、机の自分の机の上でずっとギャラクシーエンジェル見てたんで、小学生の頃ギャラクシーエンジェルのなんか敵ととか味方と通信してるのをずっとブツブツ言ってたらね、周りからめっちゃ避けられましたよ。それ小学1年生の時でしたけどね。私もね、ガオレンジャーだけ見てた、ちっちゃい頃。なんでわかるの、怖っ。何これ、免許証見られた。私なんか財布の免許証抜き取られたんかな。免許証持ってないけど。
この曲はですね、実は私が3ヶ月ぐらいだけ軽音楽部に入ってたことがありましたね。その時軽音全盛期で、みんなね、ゆいにゃんに憧れて、オタクショ君が軽音部に入った時、私も例に漏れずに軽音楽部に行きまして、そこでやろうとした曲、1曲目が気になるあの子だったんですね。私はその時ね、キーボード担当だったんですけど、全員オタクっていうだけで、演奏の取り柄が何にもなくって、ガッタガタに、ライブガッタガタになって、先輩にね、手をくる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 、裏の方でやられてたんですよ。それはもう、回せ回せ回せ、早く終わらせろの合図だったっていうね、ことがありまして、はい。それではこちら。うん。AV 撮影で委員長のコスプレをしていることについて。で、私買ったんですよ、実はそれ。あー、なんか見てみようかみたいな感じに思って見ようとしたら、なんと Mac で視聴できなかったんですよ。課金して DL で買ったにもかかわらず、やばって思ってお問い合わせしようかなって思ったんですけど、これワンチャンもしかしたらバレちゃうんじゃないかって思ってワンチャンもしかしたら月のミトってことバレちゃったりするのかなって思って、なんかお問い合わせするのが怖すぎてお問い合わせできませんでしたね。はい、っていう夢を見た。16歳だからね。おい JK、 いや違うんですよ、はじめさん、16歳だから別にそんな買ったとは言えない、言えないじゃない、や買ったわけじゃないんですよ、っていう夢を見たんですけど、そうなんだ、夢か。そうなんです、夢ですね、仕方ないですよね、夢ならね。そうなんで、私はその時のことをずっとモヤモヤを抱えてて、しかもその時さ、別に YouTube の収入がさ得られてない時でさ、学校行くお金もギリギリだったのにさ、交通費ですらギリギリの時に3000円か4000円か5000円ぐらいはたいちゃったからさ、めっちゃ悔しくって、もう泣きそうなぐらい悔しかった。なんで私はパロ AV された上に3000円ぐらい取られなきゃいけねえんだよって思って泣きそうになっちゃったけどでもいや、まあでもね、うん、まあ仕方がないですね、うん、ほら聞こえますか、この大歓声。聞こえる聞こえる。私もね、一回見たことあるんだ、実は競馬って生で。ただ一回やって、あ、これは損するゲームだって思って、多分もうやることはないだろうなって思ってたんだけど、いやでもね、未成年の時に見るこういうグレーのコンテンツが一番気持ちいいから、私も今も未成年なんだけど私もね、キャンパスナイト富士とかさ見てたから。なんか結構さ、バーチャル YouTuber の宣材写真はさ、ゲーマーの人はピコピコ持ってたりするじゃんクソババアかいピコピコ持ってたりするじゃんとか、全部赤アーマーにしろとか、もうババアみたいなことしか、さっきからまあ奨学金、奨学金はちょっと違うか、奨学金はちょっと違えわ、うん、私初給料全部奨学金に奨学金返済に、なんかね、こう一気にドカンと金がなくなったみたいな話もございますがね、っていう感じでございましたが、センター受けたんですよ私。そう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 、受験の話とかあんましたことないわ。そういえばセンター試験を受けたんですよね。あれ、センター試験はない？嘘でしょ？え？まずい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 、共通一次センターは、え？待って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 、センター試験ってなくなったってマジ？なんで？知らんかったわ私。やべ、ちょっとこの話を終えるか、終えよう終えよう、この話を。アニメでブルーピリオドっていうのやってるんですよ、知ってます？でそこで思ったのが、私絵画教室ま通ってたんですよね。で都内の予備校だったら、実は大体私行ったことはあるんですよ。通ったかどうかっていうのは置いといて、実は都内の予備校は私まあ割と全部行ったんですよ。その予備校っていうか、まあ絵画教室にも行ってたし、まあ、絵上手くなりたいから予備校っていうか、まあ絵画教室みたいなところにね行ってたんだけど、結構ダラダラ人が喋ってるやつ見るの、どんどんなんか年取るごとに好きになっていっちゃって、そうなんか、そういやあるよな、なんかちょっと聞き流したい時ってあるよな。もう完全にこれ
あれです、年を取ったことと関係してると思うわ。私クラッシュゲームね。まあなんかそういう、何年前に流行ってたんですかね、ああいうフラッシュって。10年前とかですか。まあなんか結構流行ってましたよね。ねえ6歳？うんうん、6歳がフラッシュゲームやってても不思議じゃなくないですか？いますいます、そういう子供いますって今のご時世ね、いますから。いや怖いですね。なんかそのね、友達とかがさ、友達じゃないや、高校入って全然違う子とかがね、食べるこれみたいな感じの、その余分に飯を持ってきて食べるって言って友達を作るタイプね。で私それだって思って、でもお金ないからフリスク持ってったんですよ。もうねかなり黒歴史なんですけど、フリスク持ってって、フリスクのちっちゃい粒をね食べるって言って回ってたんですよ。これで友達ができるって思って。でなんか後からさ、友達に聞いたらね、まあ高校3年生ぐらいになった時にその時のことを話したら、なんかこいつフリスク持ってきてめちゃめちゃ安いもの持ってきて、なんかそれやるのめちゃめちゃ必死だなって思ってたみたいな感じのことを言われて、え、あれってそう思われてたんだって思ってね。まあ可愛いエピソードでもあるんだけどね。そうそうそう。あ、高2かな、うん、高2になった時に、あの入学したての時の私、ちょっとすいません数字言い間違えましたね、うん、数字言い間違えましたね、うん、あだ名フリスクになるやつ、いや本当になんなくてよかったなって思って。 LINE 全盛期とかになんか映像研究同好会とか私入ってて、連絡を密に取り合わないといけない感じだったんですよね。そうそうそう、だから多分業務連絡の人がめちゃくちゃ多いって感じですね。なんか急に16歳身が溢れてきたな。いやどんどんこういうことアピール、自己アピールしていかないと忘れられちゃうから16歳ってこと。いやー今時ですね。今時ですよね、本当に。だって自分らが小学校ぐらいの時にツイッター盛んだったってらって思うとゾッとしません？いや絶対やらかしてるね。萌駅は私も配信で名前出したことあって、まあ、まあ16歳なんで夢で見たんですけど、それ使うんだ、そういう技が。いや違う、本当に夢でね、まあ、もうリアルな手に汗握る夢を見て、私でもあの中学の時は隠してましたね。あ、隠してたんだ。そう、もう全然いなくて周りに、うん、けどなんだろう、ちょっとだけ波が来始めて、京アニとかがもう周りから受け入れられる感じになってから、もうだんだん肩切って、風切って歩けるようになって、高校ではもう何もでしたね、普通にオープンで。お人権が。確かに、春日とかあの辺が流行った時って、一般人も結構アニメ見るようになり始めて、そうかなり風当たりがね、良くなったんですよね。そうなんですよね。私もさ、全然行かないんですよ。健康診断とか。やばいじゃないですか。全然行かなくて。しし、はい、で、今、割と膝の軟骨が多分めちゃくちゃすり減ってて、私。はい。もう、膝曲げたら、ってなっちゃうんですよ、最近。やばいじゃないですか。そう、だから私も行かないといけないんですよ、これは。そうなんですよ、その、私も桃だったんですけど、うん。今思うと若いなって。思って、まあ、確かにベタベタしてる方がこっちの方が好きみたいに思ってるのは、うん、なんかちょっと若いなみたいな、今だったら絶対緑インコにしてたなっていう気持ちはあって。